はい、皆さんこんにちは、アウディ西東京の斉藤です。本日なんですが、以前 YouTube に載せさせていただきました、SQ5 のご紹介動画があると思うんですけど、その SQ5 がですね、おかげさまで売却となりまして、新しくですね、その時のお客様、お乗り換えいただいたお客様になるんですけど、下取り車として Q5 が入ってきました。で、その Q5 がですね、まだまだ新しい2018年式のモデルということで、そのお客様は、エンジン、音とか、いろいろな面をですね、見て、Q5 じゃ物足りなくなってしまったと、SQ5 にお乗り換えということで、今回なったんですけど、Q5 ですね、非常にいいお車でございます。どちらもいい車なんですけど、Q5、普段の使用用途によっても、全然 Q5 でも十分な方っていうのはいらっしゃると思いますので、ぜひですね、この Q5、S ラインのパッケージもついてますし、さらに、オーディオ関係もですね、オプション類が、バンガー・オルセンの、オプションがついてますので、そういったところをですね、見ていただいて、快適なお車でございますので、ぜひ新しいオーナーさんに乗っていただきたいなというふうに思いますので、今回ご紹介させていただきたいと思います。オプションなんですけど、純正オプションになるんですけど、まず先ほどご紹介させていただきましたバング&オルセンの、スピーカーがついております。これによってやはり純正のスピーカーよりも格段にいい音が出ますので、音楽車内でですね聞かれる方にはですね、非常に重宝されているオプションの一つでございます。また S ラインパッケージがついておりますので、S ラインということで、内装が今屋根が黒なんですけど、外のお色はグレーシアホワイトになっておりますので、外装は白なんですけど、内装はブラックという引き締まったデザインとなっております。またアシスタンスパッケージもついておりますので、運転走行中の、アシスト関係ですね、自動運転関係と、あとは360度カメラもついておりますので、横幅が 1900mm あるんですけど、十分こういったアシスト機能がついておりますので、運転席から、見えない左側にもですね、しっかりとカメラで確認できるようなオプションとなっております。あとはマトリックス LED ヘッドライトがついておりますので、流れるウィンカーですね、ついておりますし、ハイビームのアシストももちろんついてます。ドライブレコーダーも前後でついているのと、レーダー探知機もついておりますので、そういったところですね、非常におすすめです。こちらユピテル製のドライブレコーダーとなっています。フル HD 対応モデルですね。 Wi-Fi で、アプリか何かで、管理できるようなシステムとなっております。これがレーダー探知機ですね。ちょっと今取り付け工具が今ないんですよ。なので、お客様の方で仕入れていただくような形にはなってしまうんですけど、ちょっと今こんな感じで、使えなくはないというところですね。台さえあれば使えるようなそうなってるで、後ろのドライブレコーダーもついてる、とバーチャルコックピットもついておりますし、ナビゲーションですね、しっかりとついております。シートヒーターもついておりますので、本当に寒くなってきましたので、こういったシートヒーターとエアコンでですね、あったかく運転することができると